シュバルツルード公国はドイツ中部の中林原地方に存在した両方国家である。中林原諸国におけるシュバルツブルクルードルシュタット、公国ドイツ帝国の下で中林原諸法と総称された両方軍のうちの一つである。首都はルードルシュタットにあった。シュバルツルード公国は1599年に新生ローマ帝国の両方として成立した。 この広告の原種は1710年までは白爵を名乗っていたが、以降はこうになった。その後、新生ローマ帝国が解散すると、1807年にライン同盟、1815年にはドイツ連邦に加盟し、1871年にはドイツ帝国の一部となった。この広告は1918年にドイツ革命の影響により、君主制が廃止され、 自由衆となった。さらに1920年には、コーブルク自由衆を除く、他の中林原諸法との合法に参加し、中林原衆の一部となった。1697年までは、白、以後はこう。ありがとうございます。